動画森通って石市までの重層路っていうのは非常にいい登山道なんでね、その間トイレが一つもなかったもんですから不自由があったんですけど、トイレもできたことだし、ますますあの動画森を通っていく登山客が増えていく相手に動画森をこう愛していただくというですね。